結婚式は愛の中で。皆さんこんにちは、野中愛です。この番組は私野中愛がウェディングプランナーとなってエルブライトハウスからお届けする A&G ブライダルステーション、結婚式は愛の中でです。先週に続いてお迎えするゲストはこの方です。畑沙保子です。今週もよろしくお願いします。お願いします。すごい、ツルが折り目が。そうなんです。すごいですね、綺麗。はい、ということでちょっとね見とれちゃいますけれども、始めていきたいと思います。サンセルモプレゼンツ、結婚式は愛の中で、本日も野中がご案内いたします。この番組は感動と感謝の思いをつなぐサンセルモの提供でお送りします。浜松町駅たった1分で貸し切りでアットホームな結婚式場があるの。絶対みんなにも喜んでもらえると思うんだ。エルブライトハウス行ってみよう。サンセルモプレゼンツ、結婚式は愛の中で。改めまして野中愛です。そしてゲストの畑沙保子です。よろしくお願いします。先週ね、ちょっとプロポーズ、はい、どんなプロポーズ、理想のプロポーズありますかっていう話が残っていたので、はい、ちょっときっとこれはファンの方が一番気になっているところだと思うので、理想のプロポーズはどういうのがありますか。なんか正直その理想のプロポーズっていう、こうしてほしいっていうのはないんですけど、うん、こういうのはやめてほしいっていうのは、あ、大事、そう、聞いとこう。あるんです、うん、分かるんですよ、気持ちは、うん、やっぱり男性にとっては人生に基本的には1回しかない大舞台、うん、テンション上がっちゃうのも分かるんです、うん、そこでいかに落ち着けるかだと思うんですよね。ほう、落ち着いてってこと。なんかテンション上がりすぎて、まあお好きならいいんですけど、うん、フラッシュモブしてみたりとかそのなんか人前、なんか渋谷の交差点の真ん中で叫んじゃったりとかは、うん、まあ、私は正直あんまり得意ではないので、うん、できるだけその自分に酔わずに状況に合った、うん、分かるんですよ、酔いたくなる気持ちも分かる、分かる、ね、すっごく分かるんですよ、うんうんうん、そこをいかに抑えられるかっていうのがその後の結婚生活の肝だと思うんですよ、うん、なるほど。もう私はもうサプライズやめてほしい派なので、基本的には、うんうんうん、友達にも何がいい？プレゼントっていうタイプなので、うん、独りよがりにならない、独りよがりにならないみんなちょっと頭抱えてますけどいや、すっごい分かるんです、やりたくなる気持ちも、うんうんうん、大人だもんね、みんなね。まあ、ただ、そのね、彼女さんが、うんうん、そういうのがお好きな方なら全然いいと思うんです。全力でね、もう全然その、うん、やればいいと、踊ればいいと思う。そうです、うん、夢の国のキャッスルの前でやろうが、うん、もう海岸で踊ろうが、うん、どうぞって、そうです、花火を打ち上げようが、うん、何でもいいんですけど、沙保子ちゃんは、私の場合はぜひ落ち着いていただいて落ち着いてね、ぜひやっていただけたらいいな、うん、なるほど。落ち着いた感じ、落ち着いた感じどういうの、ま、もうスタンダードでいいんじゃないですか。皆様に言うわけではないですけれども、スタンダード、沙保子ちゃんが思うスタンダードって、私のイメージやっぱりこう、うん、ドラマとかのイメージが強いので、うん、まあ、ちょっと2人で今日ちょっと大、まず言うのが大事なんです。大事な話があるからって伝える。いや、分かるんですよ、我慢して言いたくない気持ちびっくりさせたいんでしょう、分かるんですけど、うん、女の子なりにやっぱりいい格好していきたいとか、うん、きっとあると思うんです。分かる、靴、せめて靴とかね、サンダルで来ちゃった、スニーカーで来ちゃったって、ちょっとね、レストランとかだとね、なんかちょっとファンデーション軽めできちゃったとか、うん、髪の毛ちょっとくちゃってなってるけど、まあいいか、いつものレストランだしってなったら嫌じゃないですか、うんうんうん、今日ちょっと大事な話があるから、うん、どこどこのレストラン、うん、ちょっとレストラン名も言うのも大事です。
事前に調べられるじゃないですか。あ、雰囲気とかね。そうです、あとこういう感じかとか、うんうん、ドレス行動があるのかとかね。そうです、ううね、あ、こうハイヒールで行って大丈夫かなとか、うんうんうん、寒そうだなとか、うんうん、そう全部調べて、あ、ここのレストラン、あ、こういう料理が出てくるのね、うん、なるほどなるほど、うん、でこういう料理きっと値段が出ないようなものでも大体把握しておけば、うん、変に高いものを頼みすぎずに済むじゃないですか。優しいっていう気持ちで言って、きっとまあきっと今日プロポーズされるんだろうなっていう気持ちで行って、うんうんうん、でそのまあできまあけ、うーん、雰囲気もありますね。隣のお客さんとの席が離れていればそこでプロポーズでもいいと思います、うん、はい、まあ、もしくはまあ帰りとかちょっと海が綺麗なところでちょっとベンチかベンチダメですか、ベンチはダメですか、しょうこちゃん的にもベンチ汚かったですね。だって夜だったら見えないから汚れてても、はい、なるほど、なんか泥猫とかが寝転んで汚くても気づかない、ハンカチとかなんか引くみたいな、昭和ですか、聞いた、昭和です、嫌いじゃないですけど、やめましょうやめましょう、皆さんやめましょう、嫌いじゃないですけどね、はいはい、ベンチやめますね、ベンチダメですね、カフェ、カフェ入り直しましょうか、もうだったらもうレストランでいいですねいいですか、じゃあレストランのデザートのタイミングとかね、ちょっとこのキャンドルがこう揺れてるようなね照明の中、うんうん、確かにデザートでもケーキとかに乗っけちゃダメなんですよね。いやそれ嫌ですね、なんかそれダメですね、だってバレちゃうじゃないですか、なんかだってキッチンの人とかも、あ、この人たち今日プロポーズらしいっすよ、バレちゃダメなんですかひそひそされたら嫌じゃないですか、なんか様子伺われて、なんかあの人あそこのカップルみたいな、なんかサーブする人もなんかチラみたいな、あ、そういうの、あ、知らせないんですかみたいな、こう去っていく時も、うん、内緒にしとくの、お店の人にもさりげなく、だからメイン後でいいんじゃないですか、メインの後がなんかお肉食べて、うんうんうん、なんかその後に、ま、もう次デザートだねとかって言ってた時に、うん、こうスッて出してこう、うん、パカッていう、お、パカッ、はい、で、結婚しようぐらいがいいんじゃないですか。おお、このリングもですね、うん、もうそのそれこそ独りよがりの選ぶのをやめていただいて、なんか、はい、仮のリングと か、うん、なんか今あるんですよね、なんか一応ダイヤだけ買って下はなんか仮のものをつけといてくれて、あとできちんと、そうです、お店に行ったら下を選べるみたいなのあるらしいので、うん、まあ、そこまでやって100点ですね。大変だ、私五十嵐さんと違ってお花もらって嬉しい人なんでやっぱり人それぞれあるから、やっぱその人のことをねちゃんと知って、そうですね、あったやつじゃないとね、本当そう思います。私はです、他の子はどうかわからないですけど、うん、こんな人もいます、はい、やっぱ面白いね、人それぞれだね。そうですね、私もそのいろんなアーカイブ見せていただいて、うん、こんなにみんな違うんだと思いました、ね、どうしてもこう近しい仲いい友達だとみんな一緒だったりするので、結構感性がすっごい面白いです。だからこの番組面白いなと思います、見てる、はい、ぜひ皆さんプロポーズ迷われてる方がいらっしゃったら参考になるかな、良ければでも逆に余計なことをさしたく、面倒くさがりの人とかもいるじゃん、男性って。あ、そうですね、ちょっと定番でいいんじゃない、なんか、ちょっとやっぱでもそれは気持ち欲しいですよね、まあ、ロマンティックな、ロマンティックなところを演出とかね、はい、はい、未来の旦那様頑張ってください。はい、ということで、はい、ここでリスナーの皆さんからいただいたメール、いかない、一通、あ、一通いきます。はい、ということで、はい、メールいただきました。これはラジオネーム TK マジンさんからいただきました、ありがとうございます。私は2年前親友の結婚式に参加しました、はい、2人の思い出の写真で振り返るスライドショーの時です。新郎の写真に友達として登場したのがなんと僕だけでした。その新郎は交友関係が広く、式にも30人近く友達呼んでいたのに、私とのツーショット写真ばかり写し出されました。式が終わった後に理由を尋ねると、はい、泣かせたかったから、あ、号泣してるやつがおったら面白いやん、涙もろい私に追い打ちをかけるためだけに作成されたスライドショーでした。その日は幸せに包まれながら眠りにつきました。
仲良かったんですね。だから一番の親友ってことなんですね。それ嬉しいかもしれないです。いいね、なんかこういう特別扱いというか、なんかそんなに大事に思っててくれたんだなって思います。逆になんか一人だけだったら、このやっぱ友達の中でも写真撮ってない子とか、あとは全部使うわけにもいかないじゃないですか。だから30人呼んで、例えば29人分の写真しか出てこないよりかは一人分だけの方がいいですよね。かわいそう、泣けるよそれ。次そろそろ俺だよな、違う、あ、次かな、あ、一緒にスキー行ったもんな、俺じゃないなってなるよりかは俺は切れてる、俺切れてる、ね、やだな、あいつだけなんだなってなった方が、うん、みんなの気持ちも落ち着きますしね、うんうん、差がないというか。そうだね、優しいお友達だったし、ね、親友ね、うん、よかったね。経験魔人さんも幸せに包まれながら眠りについたということで、いや、よかったですね。よかった、うん、いい式だ。こういうサプライズは千代子先生大丈夫ですか？もう私関係ない話なんで大丈夫です。あ、大丈夫ですか？お友達同士の話なんで、ね、素敵な話ですね、うん、私は私の方でお友達の写真入れるんでなんかもうそういうなんかキャラに見えてなかなか落とせないキャラみたいなゲームで難攻不落的なんかそういうキャラに見えてきちゃったはい、ということでメールは以上です、はい、たくさんいただいたやつちゃんと目通しておりますので、はい、また送ってください。この後の、番組のコーナーにもお付き合いいただきます。浜松町駅徒歩1分、気心の知れた仲間と過ごす特別な時間、大切なゲストにサプライズで2人らしさを、エルブライトハウス。一回しか言わないからよく聞いてね。あなたに出会えてよかった。結婚式は愛の中で。先ほどのジングルはラジオネームおじいさんからいただきました。ゲストの方に言っていただくスペシャルジングルでした。続いてはこちらのコーナーをお届けします。聞かせて理想の旦那様ランキング。ということで、さやこちゃんに答えてもらった理想の旦那様に関する質問の回答結果をランキング形式でご紹介していきます、はい、まずは作品の中の理想の旦那様ランキングです、はい、トップ3を挙げていただきましたので順番に見ていきたいと思います。第3位は僕の地球を守っての小林凛かっこ覚醒後です。はい、凛くん最高ですよね。どんな男の子なんですか？リン君はですね、うん、アリスちゃんっていう主人公とかヒロインの女の子の、隣の家に住んでいる、もう最初は悪ガキなんですよ。小学生でもうなんかいたずらしたりとか、もう髪の毛にガムつけたりとか、うん、みたいな子なんですけど、うん、なんとですね、過去2人にはいろいろありまして、僕たま長いんだよね。そうなんです。もう涙なしでは見られないんですけど、うん、まあ、その途中でそのリン君が過去の記憶をこう覚醒するというか、うん、持つようになるんですよ、うん、そこからまあ不思議ですよね。見た目は、ね、小学生なのに中身はその大人っていう、うん、そのなんていうかバランスが、その昔の姿でもダメなんですよ、うん、過去の姿でもなくって、そのリン君でありながら、リン君はリン君なんですよ、やっぱり、うん、12歳ぐらいまでやっぱりお母さんに育てられてきた人格があった上で、過去のその人格が乗るっていうのが、でも2人ともとっても本当に一途、アリスちゃんに対して一途で、なんかそのもうアリスのために僕はやってるっていう感じなんです。なんかその一途さがすごくいいなと思って、まっすぐで、まあ、頭もすごく良かったりとか、なんか、なんかよく少年漫画とかだとなんか守ってくれるんですけど、女の子の子、うん、でも逆、一番最初に自分の信念とかがあって、うん、そのついでに守ってくれる感ありません？なんかだからこう、なんか戦場に行くときに一緒について行かせてくれないっていうか、うん、なんか、いや、お前は待ってる、危ないから、うん、
ってなって女の子が、うん、分かった、待ってる、気をつけてね、うるうるってなるじゃないですか、うん、なんかそうっていうよりかはなんか私も一緒に行くって言って、アリサもそういうタイプなんですよ、うん、で一緒に行ってなんか心配もするんだけど、分かった、一緒に行こう、その上で俺はお前を守るっていうタイプなのが、なんかそれがすごくこう将来の旦那さんっていう意味では一緒にこう危険なこととか辛いこともやっていく中で、だからそこを置いていかれるわけじゃなくって、一緒にじゃあ向き合ってくれ、かつ君が辛くないように俺も頑張るからっていうのがすごくいいなと思って、なんかリン君は理想ですね。いい男だ、それを聞くと。そうなんですよ、いい男なんですよ、ね、子供なんですけど ね、かわいい感じだけどね。そうなんです。そうなんだ。じゃあ続いてまいりましょう、はい、第2位は、はい、ハイスクール鬼面組の一同礼。ちょっと前の作品ですね。そうですね、私もリアルタイムでは全くないんですけど、レイさんめっちゃいい男なんですよ。顔はちょっと、まあ、個性的なんですけどでもなんかもう中身を知ってるとこのビジュアルさえもかっこよく見えてくるというか、いやでも実際こう背も高くって割と174、まあ、か6って言われていて、なんかこう割と肩幅もかっしりしていて、もうレイさんの何がいいかっていうと、もう、うん、でもなんか基本的におバカさんなんですよ、うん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 、もうなんかもう二等身になっちゃったりとか、うん、なんか宿題やってこなかったりとか、そのイメージがちょっと強くて、そうなんです、うん、もうなんかもう掃除とかもなんかゆいちゃんやってみたいな感じなんですけど、レイさんは絶対絶対女の子が嫌なこととか女の子のこと責めたりしないんですよ。なんか結構いろいろなんかちえちゃんとかゆいちゃんがいろいろ言ったりするんですけど、うん、その時にいやなんだよってならずに、なんかおーそうかなってなるタイプで、そこがすごくいいなと思って、紳士的というかもう紳士の極限というか、うん、そうなんだ。でかつでも気取ってない、俺紳士やってますからって感じじゃないんですよ、うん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 、なんかもうおバカさんに見えるのにもう根底が紳士なんだなっていうのが、うん、でみんなに好かれてるんですよね、うんうんうん、もう全然そのレイさんのこと嫌いな人が出てこないというか、うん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 、みんな好きになっちゃうっていうのが、それが自然にできるっていうのがすごく素敵だなと思って、かっこいいなと思います。へっていう、みんなに優しいの、みんなに優しいんですよ ね、 いいよね、うん、素敵。では最後、はい、第1位は、はい、映画プライドと偏見のダーシーです。ダーシーさんです。急に映画に来ましたけれども、もともとは、うん、あのレイさんが1位だったんです。お、私の中でランキングは、うん、ただこのプライドと偏見という映画を見てから、やっぱダーシーだなってな、ダーシーはどんな男なんですか。ダーシーさんはですね、うん、まあ、どちらかというと寡黙な男性、あんまり口数も多くない方で、あの、まあ、なんていうか、いわゆるお金持ちではあるんですけど、まあ、それを鼻にかけるでもなく、主人公が割となんていうかおてんばというか気が強いタイプ、自分のことは自分でっていうタイプなんですけど、なんかその人のことを陰ながら守るんですよね。例えばその人がピンチに陥った時に助け舟を出して、でその人は結果的に、まあ、その人というかその人の兄弟が救われたりするんですけど、うん、そのこと本人には絶対言わないんですよ。俺がやったからとか言わなくって、あの周りから実はあの時あの方が助けてくれたおかげでみたいな感じで、それもなんていうかその人のことを思ってるからそうやって助けてくれるし、助言もしてくれるっていう、すごく優しくて聡明な方なのと、なんかでも決めるときは決めるみたいな、男らしく行くときは男らしく行ってくれるみたいな、お父さんにこう丸丸さんと結婚しますっていうのを言いに来てくれたりとか、なんかそういう男らしい面もあるんですけど、なんかどっちかというと振り回されてるんですよね。なんかその主人公の女の人の一挙手一投足にドギマギしたりとか、なんかそういうのが見てて何も言わないんですけど、あ、今ちょっと嬉しいんだろうなとか照れてるんだろうなっていうのが見てて伝わってきて、あ、なんかこういう人と結婚したらすごく幸せかもしれないっていう風に思って、なんかこうあれこれ指図して守ってくれるってよりかは、こうそっと温かく見守りながらこう守ってくれるというか、目も持ってくれるよね、なんか導いてくれるような気がして、すごくかっこいいなって。ダーシー、
いいやつ。そうなんです、ぜひ皆さん見てみてください。見てみてくださいはい、ということで以上、作品の中の理想の旦那様ランキングでした、はい、続いては未来の旦那様に求めることランキングです、はい、こちら私が予想をしてみたいと思うんですけれども、はい、なんだろうね、シャーコちゃんの、まあ、前回と今回とお話を聞いてると、うん、ヒントは出てましたよ、3位は。なんかこう賢い人とか、うん、冷静な人とか、うん、見守ってくれる、こうあんまり言い返せない、言い返さない、熱くなりすぎず見守ったり、こう、はあ、結構懐が深い人というか、はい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 、受け止めてくれるような大きい男性。ああ、でも優しい、近いです、かなり。ですね、3位はですね、安定感のある人です。安定感、でもそういうことです。なんかあんまりこう感情が揺らがない人、ね、動じない人。そうです、なんか、まあ、楽しんでくれたりとかしてもちろん嬉しいんですけど、どっちかというと怒ったりとか、イライラしたりとか、そのなんかすごくネガティブな気持ちになったりっていう、こう感情の波があんまりこうない人がいて楽じゃないかなって思って、私が割と気性が荒いの？逆に見えるけど、なんていうか、まあ、基本的には一定なんですけども、なんかもう、そうですね、割とこうテレビとか見てても、うん、感情持っていかれやすいというか、結構主人公が辛い思いしてると自分も辛くなっちゃったりとかするタイプなので、なんかそういう時にあんまり揺らがない人といたいなっていうのはあります、うん、なんかあと周りと自分を比べて、いや俺なんてってなるよりかは、いや自分は自分として頑張っていくっていう、なんか自分をしっかり持ってで安定してる人が、いいかなって、思います。そうだね、お互いこんなになっちゃうもんね。そうなんですよ、もうガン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 バーンってなったらもうちょっとどうしようもない大丈夫だよって、シャコちゃんがこう落ち込んでる時とかは、もう大丈夫大丈夫って、そうだ、長い時間一緒にいますからね。そうですね、タイプの人がいいですね。じゃあ続いて、はい、第2位はローン組める人なんで？私自身が個人事業主というか、自営業なので、ローンが組めないんですよね、基本的に。まあ、ちょっとね、まあ、いろいろね、普通の人よりかはね、ハードルがね。なので、なんかもう別にその年収すごいいっぱいあるとかじゃなくて構わないんですけど、とりあえず何かあった時のためにローン組める人がいいなっていう。安定したローンが組める、もし何かで買わないといけないってなった時に、なんかそういうちゃんと組める人がいいなっていうのは、安定している、ね、はい、方です、方です、大事ですね、やっぱね。じゃあ最後、はい、話し合いができて歩み寄れる人です真面目だやっぱり話し合いができて、そうなんです、うん、やっぱりなんかずっと価値観の合う人って思ってたんですけど、価値観が合う人って難しいのかもしれないなっていうふうには思っていて、まあなんかぴったり合うってきっと難しいことだと思うので、そう違った時にどれだけちゃんとそのことについて向き合って話してくれるか、違うということを受け入れて、でこうなんかじゃあこうしようかみたいなのが大事なのかなっていうふうには、結構こう周りの話とかよく聞くようになって思うところですね。なんか、例えば金銭感覚とかも一緒のがもちろんいいんでしょうけど、違った時になんかいかに譲ってくれるか、こちらも譲れるようなこう話し合いができるか、話し合い大事ですね。話せる人大事ですね、本当に。うんってなって出ていかれたらね、そうですよ、進歩しないもんね。鍵カーンってかけてカーンってやってますよ上の追い出されちゃう、上の鍵ガガガって入れなくなっちゃうよ開けてってなるようにしてます話し合いするから開けてはい、ということで以上です。ご回答いただきありがとうございました。そして残念ながらここで、お別れになってしまうということです。ということでお知らせをお願いします。はい、ツイッターと公式 LINE やっておりますので、皆さんぜひ登録フォローよろしくお願いします。皆さんぜひチェックしてください。ということで2週続けてご出演いただきましたが、はい、いかがでしたか。結構大丈夫ですか、お着物は。なんか忘れてました、完全に着物を着てたこと。それぐらい全然楽でしたね、思ったより。あ、よかったです。どっちかと前も言いましたけど、背筋をちゃんとしてなきゃって思わなくて済みました。ちょっと綺麗
定で入れたんじゃないかなって思いましたし、はい、なんか暑い寒いも特になくって、なんか着物で本当に良かったなって思いました、ね、素敵な機会を本当にありがとうございます。こちらこそありがとうございました。ということで本日のゲスト、はい、畑沙和子さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。セルモプレゼンツ結婚式は愛の中で。サンセルモプレゼンツ結婚式は愛の中で、お開きの時間が近づいてきました。番組ではあなたからのメールをお待ちしております。メールアドレスはあいなかアットマーク joqr.net、 あいなかをローマ字にしてください。番組公式ツイッターとインスタグラムもぜひチェックしてくださいね。アカウントはどちらもウェディングアンダーバーあいなかです。そしてこの番組は放送終了後に YouTube の文化放送 A&G チャンネルにてアーカイブを配信しております。過去の放送も見られますのでチェックしてみてください。それではここでエルブライトハウスからのお知らせです。エルブライトハウスでは8月22日土曜日にブライダルフェアを開催予定です。2日前までに事前にご予約をいただいた方には試食付き見学会を無料でご案内しております。ご予約の際にあいなか見たよと言っていただくとちょっとしたサービスもあるということで、ぜひご参加ください。エルブライトハウスのホームページまたはお電話でご予約ください。電話番号は0357333390です。続いてはエルブライトハウスでコスプレができるブライダルでコスプレのお知らせです。毎週水曜日と木曜日、このエルブライトハウスではコスプレをして撮影会を開くことができるんです。ドレスを借りられるプランもありますよ。詳しくはエルブライトハウスのホームページ内ブライダルでコスプレのページをご確認ください。さて第72回の放送でしたが、もうめちゃめちゃ楽しかったです。前回と今回のでシャーコちゃんのコミュ力がたくさん伝わったんじゃないかなと思います。いいですよね、こう固いこう攻略していくっていう、なんかゲームみたいな感じがそれでて、なんかこう物腰は柔らかいのでとってもこう女の子らしくてね、みんなをきっとキュンキュンさせてるんじゃないですかね。はい、ということでぜひぜひ今回でね、前回見てない方もぜひ YouTube の方で、はい、ご覧になってください。そして来週のゲスト、来週は小山桃代さんです。理想と妄想の結婚バラエティをお楽しみに。それではまた次回エルブライトハウスでお待ちしております。お相手は野中愛でした。来週も愛の中で、バイバーイ。この番組は感動と感謝の思いをつなぐサンセルムの提供でお送りしました。